のバカが、あのバカが言ったみたいなんで、まあまあいいや、俺もあの、まあ、文化祭も行くの楽しいしっていうので、生徒会代表とかっていう、過去をつけて行って、取材に手伝ってる。なんなら機材俺が持ってきたもんな、録音機材。機材持ってきとった記憶がありますけど。っていうようなことを言って。やってたのが、ずいぶんの昔の話なんですけど、そんなことがあったんですよね。っていうのとかがあって、結構被災にはよく行ってたんですよね。その時学生で行っとったのとかに、被災駅から、ちょっと歩いてそこのところスーパーに行ってとかっていうのも、なんかやってましたね。で、いろいろとその情報を聞いて、最初店名聞いた時はすぐにピンとこやがったり、被災のどこだろうなって、そこから、何個かありますもんね、ユートラってあの辺りは店舗数が多いんで、ポンと出してみたら、あそこかーってなってね、別にあそこだったら、もう地図頭の中入ってますんで、こんな感じで思いついてね、車走らせ出したらそのまま行けますからね。それでなんかもうちょっとそれだと行ってきたいけどな。多分間のこの雑談はほぼほぼ、サブキャン、すみだとサブキャンにます形でやると思います。ちょっとこういうパターンにしようかなと思ってます。あのここのところとかもね、頑張って、BGM とか入れてやってもあれかなっていうのがあるので、で、あとはまずこれもこれで4月になるかな、動画上がってると思いますけど、切り抜き動画のチャンネル、ね、あの強化みたいなね、やつをやってこうというので、昔はね、その切り抜きチャンネル自前で作ってね、やろうみたいなのでね、ちょっと頑張ってやってみようとしたこともあるんですけど、そもそも週十何本も投稿してる中でね、さらに週7本、8本、切り抜きのね、動画を増やそうとするとね、まあちょっと大変っていうか、まあ、あの無理ゲーだなっていうことでね、そっちの方の更新はやめて、まあ、新しい動画のね、やつの方をメインで出してるんですけど、じゃあ、ちょうどね、その切り抜きがわーわーなってる話題にもなってるところだし、うちのところもね、切り抜きの方をしてくれる人をいっぱい増やしていく方のがいいんじゃないかなってことでね。で、普通ね、この300人ぐらいのところだとね、メリットがないんじゃないですかってことなんで、まあ、それはまたその解説動画で詳しくはね、説明してると思うんですけど、特徴としては、取り分10ゼロだよっていうところですよね。あのだから自分で編集してうちの動画を使ってね、稼いだ分に関してはもう全部持てていいよっていうふうになります。これが一つの大きなところか。普通はね、このところで再生とか収益に応じて何割かはその、元動画の配信者さんに渡してねっていうような感じの契約を結ぶ、ようになってるんですけど、うちの場合は、そもそも公開収益化できてないやつをね、ちゃんと編集して出してね、それで、できるんだったらもう、どうぞ持っててくれ、という形ですね。まあ、そこからね、うちのところのね、ところにね、任意でね、お布施とかいう形でね、スパチャとかでね、また投げてくれたらいいですよっていう感じで、別に投げなくても問題ないです。なんなら、それで拡散してもらった方のうちの方はありがたいんでね、今の現状だと。で、いうような感じでやってくるっていうのと、あとは、いざね、じゃあ、私もやってみようと思ってみたんですよ。じゃあ、切り抜き動画ってどうやってやるのかなと思ったら、一番ネックになったのが、元動画をどうやって確保するのかっていうところなんですよね。動画自体はストリーミングで、ね、上がってますけど、そのデータをどうやって拾うかが結構難しいなっていうので、じゃあ別
別に元データギガ、あのギガファイルとかであの送りますよっていうふうにすればね、そういうところのノウハウがあまり持ってない人でもやりやすくなっていいんじゃないかなっていうので、うちのところはその2つのところを大きく添えてやると思います。これね、これだと何がいいのか、ちょっと事故ってるー、あー後ろからごっつんいっ、こつんじゃないね、ごっついってるね、あらららら、あーナンバープレートも添えちゃってるじゃん、あーあー派手にいっちゃいましたね、これ、で、なんだっけ、ごっつんいってた、その切り抜きチャンネルのところはね、そういうような感じやつっていうのは、もうこの動画が、この辺りだったら、もう先にすぐ動画とか上がってるから、まあ、通ってないんだけどね。撮らないといけない、いくつか部屋取りでね報告動画作らないといけないんですよ、今から撮りゃいいか、別に家で撮らないといけないって、縛りはないんですか、あでも家の方が資料出しながらやってたら撮ってやってたら面白くなっちゃうんで、あとから当て込みするのもまあまあ大変なんでね、まあそっちはそっちです、まあまあいろいろと複数回言ってもいいですからね、こういうふうに使われる、そうこのね、あのシステム、あのトリプル10ゼロにするっていうと何がいいかっていうと、こっちで管理する必要がなくなるんですよね、実はこっち側にもメリットがあるんですよ、本来ね、そのトリム再生数とか収益数に応じてやるっていう場合は、その相手方のチャンネルを、管理して申請をしてもらって管理をして、その収益配分とかを何かしらで、ね、そのアナリティクスとかで、まあ、確認する方法は知ってるんですよ、YouTube たちのところからね、そういったチェックができるようになってるんで、それを見たりとかっていうのでできるっていうのはあるんですけど、それをじゃあそのやるよっていうチャンネルに対して全部、見ていかないといけないって言って、まあそれなりに能力がかかるわけでございますよ、じゃあね、そこら辺のところをもう、あの、ね、もう売っちゃってしまったら逆にこっちは管理する必要ないんで、勝手に上げてもらってね、勝手にやってもらったらいいかなっていうのもありますし、でもう一つメリットがあって、こうすると、普通に切り抜きチャンネルを作る場合っていうのは、その切り抜きチャンネル用にチャンネルを解説しないといけないんですよ。ですけど、これが、トリム10ドルでいいんだったら、何も、切り抜きチャンネルをいちいち申請しなくても、もうすでにチャンネルを持ってる人だったらね、自前のチャンネルのところで、そのまま切り抜き動画も、コンテンツと、1コンテンツとして上げてしまえば、いいっていう風になっちゃうんで、そういう意味でも敷居を下げることができるんじゃないかなというところでございますね。まあもちろんその切り抜きチャンネルで、そのメインでやってる切り抜きのところは他の切り抜きは入れないでくださいよっていう契約のところが多いんで、そこのところはね、ちょっと、無理になってくるのかなっていうところがあったりするんですけど、そうじゃないところとかでね、切り抜きに興味持ってるところとかだったら、そういう感じで別に切り抜きチャンネルみたいにしなくても、出すことができるんでね、まあ敷居は下がるんじゃないかなという予想です。まあそういうふうにしたところでね、本当にやってくれる人がいるのかっていったら、まあ、かなり怪しいんですけど、うちの場合はね。まあ一応そういうような感じで予想予定をしてますよということでね。詳しいルールとかは、まあ、もちろんその動画をね見てもらったらいいと思うんでね、っていうの、解説動画を、まあ、これはさすがに作りは作りますんで、なんかね、本当に予定がパンパンなんだ。